はい、どうもこんばんは。こんばんは。次の DJ である佐藤浩一郎です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします、はい、今日は何、どういう風なテーマというか、ヘロヘロ、いや今日はちょっと年末ということで、うん、やっぱりこうみんな浮ついてきてる、街も人も浮ついてきてる、なんでちょっと僕もその例に田川と浮ついてきてるなんで、まあ、ちょっとアゲアゲで行こうかなと考えております。とてもいいですね、はいはいはい、まあ、気持ちよく、まあ、自分がまず気持ちよくなって、うん、一人も気持ちよくなってもらえるようなこんな DJ をやっていけたらなと考えております。なるほど、わかりました。持ち時間は何時間ぐらい？はい、2時間ですね。2時間ですか、わかりました。じゃあ結構いろんな流れがあって、そうですね、で、まあ、DJ1 時間半くらいやらせてもらって、うん、自分のやらせてもらってる黒板紹介でいつも黒板紹介セレクションっていうふうに銘打って、うん、何曲か個人的に好きな曲を紹介させてもらってるんですけども、はいはいはい、今回もまたそちらやらせていただこうか。楽しみですね、はい、年末紹介あ、そうですね、その中身もちょっと年末っぽく、はい、普段は絶対持ってきたくないレコード、それは持ってきたい、見逃せない的な感じがしますね。そんな大したことないんですけど、まあ、ちょっと、まあ、普段はジャズとか紹介されてらっしゃるイメージがあったんで、はいはい、で、まあ、今回もジャズなんですけども、うん、まあ、ちょっと容姿を変えて、いつもこうしっとりしっとりしてたんで、うん、今回はまたちょっと変わった感じでやっていこうかなと思うので、まあ、楽しみにしていただければと思っております。わ、はいはい、かりました、はい、じゃあどうぞこれか今後ともCS.com よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。いはい、はい、
Thank you.
ど。
Thank you.
Thank you.
Thank you.
はい、どうもお疲れ様でした。お疲れ様でした。のび太さん、ありがとうございます。決して私は佐藤さんと呼びませんから。のび太で結構です。ということで、はい、カウントシーレスカウントダウンの方をお送りしてますけれども、はい、のびさん、まずちょっと質問なんですけど、はい、今年1年総括してどうでしたか。今年1年総括してですか、何でしょうかね。それはもうプライベートとかお仕事とかいや、あのプライベートのことはどうでもいいです。あの知ったこっちゃないんで、はい、あの CS に関してですね、はいはいはい、今年からあのそうですね、韓国版紹介という番組を任されてですね、はい、彼は1年ほどやってますけれども、そうですね、うん、まあ、ちょっと M ディープと、まあ、ちょっと今日は来てないんですけども、やらせてもらってて、まあ、ちょっと試行錯誤さしながら、まあ、やってるっていう状態ですね。そうですね。で、まあ先々月3ヶ月4ヶ月くらい前からちょっとトークも含めていこうということで、曲紹介をしながら、こうそれにまつわるエピソードだったり交えながらちょっとお話しさせていただいてるんですけども、そうですね、まあ、ちょっとそういうところも含めて、まあそのトークとかも増強しつつ、来年はまあゲストとかも呼んでいけたらなっていうふうには考えていたりします。まあ、あのセレクション的なことはね、みんなたやすいことなんで、みんな着手して、他の番組の方たちもやってますけど、そうですね、まあ私から課題を出すとすれば、はい、まあ、人を入れて、はい、もうちょっとそのあなたたちの層をちょっと厚くして、はい、はいはい、まあなんかプライベートが忙しくて休むこともありますから、はい、だからそういうところの穴を埋められればね、はい、もうちょっと、そうですね、あなた自身楽になると思うんで、はいはい、ね、そうですね、ま、そうですね、そう、課題として来年の2014年度の課題としてちょっと真摯に受け止めて、まあ今日一人太一くんというね、はい、よくわかんないシーレスの人が来てたんですけど、はいはいはい、まあ、やつなんかも使えると思うんで、もし、はい、うまくドッキングできるんであれば、はいはい、そこは使っていってもいいのかと思いますけど、ね、そうですね、タイチさんも、まあ、ちょっとなかなかコンサートに行ってのは難しいみたいなんで、まあ、ちょっとタイミングが合うときに一緒にやってもらってっていうのは非常にいいのかなっていう、うん、そうですね、思ってますね、はい、まあ今彼は、まあ、仕事が忙しいんだから何とかって言ってますけど、はい、基本的に DJ やりたい欲求っていうのはどっかに出てるはずですから、そこを叩き起こしてね、そうですね、いけたらいいなと思ってますけど、太一さん入っていただいたら、まあちょっと深みが出るのかなっていうふうに、チャラさが増すっていう、チャラさが増すですか。チャラ要素があんまりないですけどね、適当だから、あの人もね、うん、というわけでですね、はい、まあインタビューもこの辺にして、あともう少し時間があるので、はい、今度のび太さんのセレクションの方をしていただきたいと思います、はいはい、あと差し入れいただきました、さっきのキッドさんから塩大福ヒューガナドって書いてますね、えい、今日いろいろやってますから、みんなでシーレススタジオでね、はい、まあ、遊びに来ていただいて、じゃあセレクションの方いきますか、はい、はいはい、ですね、まあちょっと先ほどお話しましたけれども、黒板紹介でいつも僕と M ディープ我々で2人でこう、お気に入りの曲だったりを日々お伝えしてるんですけども、まあ、ちょっと今回も年末の配信に合わせて何曲か選んできました、はい、いつもは結構しっとりとした曲、まあ、ジャズメインでやらせてもらってるんですけども、まあ、今回またジャズなんですけども、うん、まあ、ちょっともうめでたい2014年間際ということで、ええ、なんとなくちょっとハッピーな感じの曲を何曲か、じゃあまずは今日のセレクションの、はい、テーマを発表していただきたいと思います。はい。まあ今日のテーマ、まあ一言で言うなら、うん、祝福ですかね。おお、誰に。2014年という日を迎えれること、うんうん、年を迎えれることに関しての、うん、まあ、祝いというか祝福というか、いろいろちゃんと考えてるんですね、あなたもね。まあまあ、うん、そうですね、まあちょっと頭を悩ませて、選曲がこう偏りすぎてオナニーになってんじゃねえかっていうね、はいはいはい、そういうところもあると思うんですけども、まあそれは多分にありますね。、はい、ちょっとしどろもどろになってます。図星をつかれたというところで。はい。まあでも彼はしっかりとした自分のその好みっていうのがあって、それに基づいてまあレコードを買ったり金額気にせず暴走したりもするんで、そうですね、まあチョイスは間違ってないと思います、はい、今日はちょっとまあ暴走したレコードをお見せしようかなと、もう何度となく生活かレコードかっていう天秤にかけて瀬戸際に立たされながらレコード買っちゃうっていうね、よくないですね。
まあ、あのバイナルでやる人にはね、常にそういうところをこうフラフラしてなきゃいけないですね。やっぱりこう一期一会みたいな、そうですね、あるので、うん、出会ってしまったのだからしょうがないっていう、そうですね、そういうのはありますよね。で早速準備の方していただいて、はい、はいはい、まあそのですね、いやいやいいですよ、準備してもらって。まあ、あののび太さんはもうシーレス入って何年だ、5年4年目ですね、まあ、かれこれ長いことやってますけれども、まあ、あのいろんな人の下でやって、今年から自分が頭でやるということで、まあ、頑張ってやってますけど、まあ、いかんせんこのまだ背中から哀愁が感じられないんでねそういうものが出てくるといいと思います。じゃあちょっとトラックの方紹介してください。マイケル・ホワイトのブレッシングソングっていう曲をまず お聞きしていただければなと思います。まあ、あのタイトルがブレッシングションソングソング祝福された歌ということで、まあ、1曲目から非常に縁起のいい曲なのかなっていうふうに思っています。それではですね、ちょっとお聞きいただければと思います。ただいま聴いていただいてもらっていますマイケル・ホワイトのブレッシングソングなんですけれども、マイケル・ホワイトっていう方がバイオリンの方なんですね。バイオリンで、はい、ジャズっていうのが非常に、このバイオリンで、そうですね、珍しいのかなっていうふうなのがあって、うん、かつちょっと弾き方もやっぱりクラシックとかそういうのとは違って、うん、かなり自由に伸び伸び弾いてる感じがしますね。僕がこの曲を知ったのは何だったかな、コンピレーションかなんかを聞いて、そのコンピレーションに入ってたんですけども、うん、ちょっと一目惚れしてしまいまして、即レコで探して
買ったっていうような経緯が高すぎて誰も手つけないっていう、あえて手つけるって これはそんな高くないんですよ4000円くらいとかで買えたりするようなやつデフォルトがおかしくなってるっていうね基準がおかしくなっちゃう、ね、まあちょっとこれは何ですか、参加してるそのバンドのメンバーっていうのは有名な人いるんですか。いやちょっと自分はちょっとあの見てもクレジット見てもよく分かってないんですけど、まあ多分その界隈では有名な、スピリチュアルジャズとかそっち系では有名な方だと思うんですけど、そうですね、まあなかなかこうバイオリンっていうのも珍しいですし、この何ですかね、やっぱり幸福感がある幸福感ね、うん、やっぱお昼とかにご飯食べながら聴いたりすると非常にこうだいぶナイスコの探検ナイトスコープの喫茶店みたいになってきましたよね、なんかね、この人のコーナーも、まあ、深夜のっていうことでね、うん、そうですよね、はい、まあ、じゃあ合うコーヒーは何ですかコーヒーって言ってパッて出てきたのが、ええ、新宿の歌舞伎町のところのコーヒー貴族あそこで、はい、1杯900円からそうそうです、はい、飲んだコーヒー、まあ朝方ですよね、そうですね、田沢さんとか富さんとかいらっしゃった時に飲んだ、キャバ嬢とか朝帰りのお産とか、いましたからね、朝からだいぶやられてる人しかいない、そうそのコーヒーが一気に頭に出てきたんですけども、まあでも合わないですよね合うやつ言ってもらわないと困るんですけど、どっちかというと紅茶とかそっち系かもしれない、あ、そっちのがいい、うん、そうですね、なんかスリランカさんみたいな、まあ、よくわかんないけど拾ってんじゃねえよってことであまりごめんなさい詳しくなくて申し訳ないです、ね、まあだけど、まあ、何かをイメージしてやっぱりこれを持ってきてるわけですから、まあそうですね、やっぱり一番大きいのがこう祝福っていうテーマにもあるように、うん、ね、そうですね、やっぱり神様系ですよね、神様に祝福されてる系、俺は僕神様信じてないんで、あ、そうですか僕はあまり信じてないんですけど、まあなんとなくこう、うん、おめでたい感じの曲なのかなっていうふうな、うん、ところがあって、そうですね、はい、まあ、というところで、はい、この曲も終わってしまいましたけれども、うんうん、はい、全部で何曲ご用意されてるんでしたっけ。あ、今日は計3曲3曲ある、はい、で、今1曲終わって2曲目、そうですね、で、2曲目は2曲目はビルドアンアークっていうバンドの、はい、サンラのカバーでドアオブザコスモス、キンダースピリッツ、そうです、そうです、そうです、ドアオブザコスモスってサンラの曲、うん、なんですけども、まあ、原曲も非常に素晴らしいんですけども、このビルドアンアークのカバーっていうのがもう秀逸なんですよね、うん、ビルドアンアークってなんか何人ぐらいいるんでしたっけ、たくさんいる人たちですね、たくさんいますよね、オランダじゃなくて何人だったかな、なんかニンバスとかニンバスレコーディングスとかでプレイしてたような人とかもいたりして、うん、結構それで入れ替わりとかもあるみたいなんですよね、うん、確かカルロスニーニョですか、あの人が指揮取って、非常にあの人たちはスピリチュアルジャズで有名な曲のカバー非常に多くやってまして、先ほどのブレッシングソングもカバーしてたりとか、有名どこで言うとファラオ・サンダースとかもよくやってますよね、うん、ファラオ・サンダースのカバーありましたね、ありましたね、有名なやつ、一時期だけレコードがやたら高くなるっていうそうですね、すごい時期ありましたね、割とキャッチーな曲で、うん、You've got to have freedom、はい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 、はい、フリーダムってずっと言ってるやつですね、そうですね、フリーダム言ってるやつですね、うん、まあ、それとかもカバーしてる中で、やっぱ自分特に好きな曲なんですね、うん、この Door of the Cosmos、 サンラのカバー、サンラのカバーですね、まあ、サンラのカバー集みたいなレコードを買って、うん、目的はなんか別の曲だったんですけど、うん、その曲よりもいいなっていう、お、再発見したっていう、ね、そうですね、レコード買っていて楽しいっていうところはそういうところにもあるのかなっていう、うん、個人的に思ってたりします。で、ちょっと脇道にそれてしまいましたけども、はい、早速聞いていただきたいと思います。はい、Love and life interested your soul that I dare to knock at the door of the cosmos. Love and life interested your soul that I dare to knock at the door of the cosmos.Yeah.
いかがでしょうか。ビルドアンアークのドアオブザコスモス、非常にこうハッピーな気持ちになりませんでしょうか。なりますね。ありがとうございます、ええ、やっぱりこのパーカッションが非常に重厚で、アフリカンな感じはしますね、うん、でそれがやっぱりこう何ですかね、気持ちを高揚させるっていうのはやっぱオランダ人だけど移民なのかね。どうなんですかね。オランダもたくさんいるからね。そうですね。でそのなんかルツボみたいになってますからね、まあ、結構確かにいろんな文化が融合した曲ではあります。イブガタフリーダム聞きたかったですけどね。あ、ごめんなさい、持ってきてないです。持ってる、ちょっと持ってる。これはあります。あ、そうですか。やっぱり買っちゃいました。暴走してますね。はい、そうですね。まあやっぱりこうさっき移民のお話も出ましたけども、やっぱりこのジャズって結構非常にいろんな文化が混じり合って面白くなってる音楽の一つだと思うんですよ、うん、やっぱり先ほどのマイケル・ホワイトにしても、イスラム語圏の宗教の影響だったりとか、そういったものも感じますし、結構いろんな文化がハイブリッドしてできた音楽っていう経緯があるので、やっぱりなんかこう何ですかね、自由な感じがして非常に魅力的。ジャズっていうフィルターを通して何でもやるみたいな。何でもやるっていう、そうですよ。まあ割とその今まで紹介してきた曲はドジャズみたいな感じなのが多かったんですけど、こういった結構ごったにみたいな、もう新しい領域ですよね。そうですね。だからアメリカ人が作ったジャズを、うん、まあ、20世紀にすごいところまで持っていって、はいはい、次はじゃあ誰かって言ったら、まあ、たまたまヨーロッパだったんだよ、うん、彼らがそのヒップホップやったり、うん、まあ、ジャズだったりいろんなものを吸収して出てきて、うん、そうですね。で結局その、まあ、クラシックにも通じるトラディショナルなことを、うん、あえて今やる。そうそう、非常にこう田澤さんの口からいい言葉が出て、この トラディショナル、うん、そういったところに回帰していくっていう、そういう現象が結構いろんなところで見られて、それは非常に面白いのかな。ちゃんと彼らのバックボーンをね、出しつつやってるってことですよ ね、 すね、見せつけてくれますね、うん、それは非常に素敵なことなのかなっていうふうに思っています。はい、はい、で曲がちょっと終わってしまいましたけども、はい、はい、で3曲目行きたいかなっていうふうに思います、はい、まあ、まだまだ僕なんかは、うん、はい、あれですね、まあ、もっと友達とかでは結構ハードに掘ってるやつとかはやっぱいて、うんうん、お茶の水のジャズ館に朝一並んで、ええ、壁ガサーって取ってくようなやつとか彼なんかは非常にこうすごくて、バイヤーとレコヤのバイヤーと競い合ってるとか、うん、かなりこうディープなディガーがいたりする中、うん、まあ、僕はまだまだそんな彼と比べたらアマちゃんなんですけども、うん、そんなアマちゃんの僕がタイマイはたいて買ったレコードをご紹介します。レコードの掘り方、金積みはいいっていうのももちろんありますけど、うん、まあ、誰もわからない、自分だけしかわからないものをひたすら掘るっていうのも、そうですね、一つの掘り方なんですよね、うん、だからそうだな、周りの友達は誰一人として知ることのない曲をひたすら掘るっていう。そうですね、うん、だからまあ同じもの、まあ、ジャズっていうのはもうある程度確立されてますから、うん、もっと先人がいるわけじゃないですか、おじさんたちが、はいはい、おじさんたちがいますね。そういう人たちにもう金銭的にはかなわないんで、かなわないですね。だからまあジャズというジャンルはまあちょっと特殊かもしれないですけど、うん、まあだけどジャズだからこういう若い世代の人たちがいるわけですよね、うん、まあ、クラシックだとまたそれはそうじゃいかないかもしれないし、うん、確かにそうですね、うん、やっぱり一般的にこうダサくって言われてるようなものの中から、うん、これはやばいって個人的に思うようなものを、うんうん、こう掘り起こしていくっていう作業って、それも非常にこう有意義なのかな、はい、楽しいのかなっていうふうに思います ね、いいことだと思いますよ、はい、でですね、うん、まあ、ちょっとタイマイはたいたレコードのお話になるんですけども、はい、ちょっとご紹介する曲、ミリエル・ウィンストン with a fresh viewpoint のチルドレンズトリロジーという曲をご紹介いたします、うん、はい、でこの曲なんですけども、チルドレンズトリロジー、トリロジーということで3部作みたいな構成になっています。おで、まあ、ちょっと曲がよく分かってないんですけども、やっぱりクレジットを見るとトラディショナルって書いてあったりとかして、ええ、伝統的に伝わってきた曲をカバーしたっていうようなところもあったりするので、なんですかね、もともとジャズってお葬式の時に
かけるような音楽、流すような音楽、うん、そういったものがルーツになってるんですけど、なんとなくそういったところも感じさせてくれるようなところがあって、うん、あのちょっと何ですかね、まあ、新しい世界に行く人たちに祝福をみたいなところの意味合いがあるようなだいぶ深いとこ行っちゃいますね。ちなみにこれ何年の録音なんですか？録音っていうか、ですね、76か7だと思うんですよね。あの、ね、本当に非常にスピリチュアルジャズが出てきて、すごい盛り上がった時期ですよね、うん、オーネット・コールマン。オーネット・コールマンではないんですけども、スタンリー・カウエルとか有名なところではピアノで参加してたりしていて。アーチ・シェップはいないですか？アーチ・シェップはいないですね。アーチ・シェップ意味わかんないですからね。アーチ・シェップもでもかっこいいですよね非常に、うん、毎回やっぱりレコードは買ったりしますけども、はい、そうですね。じゃあまあちょっと早速聴いていただきたい。じゃあまずは1曲ということで、はい、お願いいたします。Thank you.
いかがでした、はい、いかがでしたでしょうか。チルドレン・オブ・トリロジー、はい、チルドレンズ・トリロジー、あ、チルドレンズ・トリロジーですね。非常にこう、なんか言いづらい感じの曲ではあります。はい、どうでしょうか皆さん、ちょっと幸せな気分になったりしませんかね。まあ年の瀬なんでね。そうですね、うん、なんかこう、まあ、いろんなパターンがあっていいと思うんで。ありがとうございます、はい、まあこうみんなが笑顔になって2014年新しい年を祝福できるような状況であればいいなっていうふうに思いまして、ね、じゃあ最後に一つですね、はい、来年のその黒板紹介の、はいはい、向かってのこう抱負というかですね、はい、それを一度総括していただいて、はい、来年の黒板紹介についてなんですけども、まず我々と M ディープ、あ、僕と M ディープで、うん、基盤を確固たるものにしていこうかなと思ってます。はい、まあ、もちろんDJ ミックスもそうなんですけども、はい、黒板紹介セレクションってやってることをちょっとこう、うん、曲紹介だけにとどまらず、もう少しこう突っ込んだトークとか、まあ、例えばその曲にまつわるエピソードとか、エピソード、それから曲に合うご飯、あ、いいですね、レストラン、はい、うん、それからシチュエーション、はい、そうですね、非常にこう田沢さん優しくてこう僕をこう何ですかね、こういいヒントをいただいたと思ってます。いや、まだ答えはもらったと思ってないんですけども、はい。やっぱりこう試行錯誤しながら、うん、こう着実に一歩ずつ進んでいけたらなって。そうですね、やっぱりこうトークに幅を持たせる、そこが課題かなと。そうですね、まあ、MDeep さんとね、どういうふうに展開を作っていくのか、はい、まあそうですね、 MDeep は酔わせると結構饒舌になるのでみんなそうですけどね。まあそうですね、はい、私ももちろんそうでございます。はい、というわけで、はい、佐藤浩一郎さん、初めて言いましたけども、はい、この時間までお送りしました。ありがとうございます。どうもありがとうございました。ありがとうございました。続いてはですね、シーレス切って の, スペシャルゲスト、年に一度か二度しか会えないという DJ ケンジさんをお迎えしたいと思います。はい、どうぞ。その流れでお邪魔します。どうも DJ ケンジさんです。どうも、ここに来るのは本当年に1回2回そうですね。で、あんまりこのスタジオで配信のこちら側になるのはあんまりないんですけども、はるばる静岡から、はるばるっていうわけでもないけど車で2時間ぐらい。そうですね、うん、まあ、毎年毎年こう、ね、はい、あるタイミングで必ず参加していただいている方なんで、一応自分の中のライフスタイルの中では、まあ楽しみにしてますので、はいはい、一応毎年ケンジさんもすごい際どいところで DJ をしてくれるんですけども、そうなんです、まあ、一応そこを再確認させていただくっていう意味で、はい、年代的にはやっぱりどれぐらいですかね。そうですね、もう DJ を、まあ、触り始めて22か18時からですので、そうするとずっと、まあ、初めいわゆるディープハウス、うん、ディープハウスから始まって、まあ、US ですよね、こちらの、US のハウスで、うん、まあ、他にもハードハウスだったり、うん、そのミニマルとかあるんですけど、 ね、そのカテゴライズは全然その行かずに、もう固くなに一途にディープハウスをやっているっていうことで、まあ、どちらかというと、まあ、一般的なのかもしれないけど、うん、そのもう年代がだんだん世代が変わってきてるので、ある意味この化石みたいな感じでそんなことないですよ、うん、聞いてもらえばいいかな。ケンジさん の, その年数を細かく言うと88年ぐらいから92年ぐらいすごいんですよ、この4年間っていうただその中でのセレクションなんです。そうなんですね。でもそこの辺ばっかじゃ面白くないので、一応ちょっと暴走しながら、うん、まあ、時代もその時代なんですけども、うん、当時、まあ、買ってその時はかけていたんだけど、うん、その後今かけるのみたいなものも持ってきてます。まあ、実はここ最近のヨーロッパの風潮としては、うん、ナインティーンズリバイバルってものすごくでかいんですよ、はいはいはい、だから20代の子たちがまたその90年代のハウスのフィーリングっていうのをやってて、うん、だけど、うん、突き抜けてないんですよ。あークールなだけで終わってるんですよ、うん、
だその辺をちょっと違う見せてもらおうかなと、ケンジさんにね。そうですね、だからある意味ちょっと戻る感じで、今多分今の音にも共通するものがあるんでしょうけど、まあ元々のスタイルっていうと、そうですね、ちょっと遊びで、変なところまでちょっと暴走しながら、どちらかというとそのもう普及の名作みたいな、その当時のハウスもあるんですけども、ちょっとその当時にこう売れただけのものとかを、極物ですね、その針を置いたのも多分ね15年とか経っちゃってるんじゃないかっていうものを持ってきたりしてますので、まあやっぱりそれはね、若い子たちにはまだ分からない世界なんですよね。でも今聞くと聞けちゃったりするのがあるので、それはもうずっとあるテーマですからね。そうですよね、やっぱりどこかでもう一回掘り起こしたいっていう欲望と、新しく構築したいですね。そうですね、単体でその曲を聴くとそうでもないんだけど、まあミックスと重ねながら流れで聴いてもらえばいいかなと思ってます。早速準備の方していただいて、はい。じゃあ DJ ケンジさんです、よろしくお願いします。And your precious love, which you gave so willingly. And somewhere in these many words, I'm just trying to say how grateful I am to be your child, the one there sitting in the picture on your knee.